そうだね。なんかもう、なんか、どんどんね、昨日から今日から結構 YouTube やってるけど、なんか、静かにして方やってるとき、邪魔されなくて方っていうのに YouTube ってよくて。で、まあ、だから、まあ、名前がね、YouTube の場合は、ね、アンチでもなくても、姫でもなくてね、アンチの戦時書ってね、戦時書ってつくんだけどね。まあ、そういうのはまあ、最初、YouTube やった時に誰も見ないからね、YouTube に関しては。ね、変な、2年ぐらいかけてやるのかしたと思ったら、半年くらいで前行きそうだからよかったけどさ、1ヶ月とかはダメだったけどね、頑張っても1000人だ、100人と、そしたら、100人やって100人やらないとだったけどさ、で、なんか、あることを見てさ、はぁと思ってやめちゃうんだけど、またやったらさ、まあいいよってもう力できないと思ったら、なんかたたた増えてね、ああ、7個でもいきそうだからね。まあ、もう聞くでしょ。まあ、そんなに時間かかんないでしょ。邪魔とか入ってるけど、さあ、ここまで邪魔できないから、行っちゃうでしょ。別にいいよ、目的果たして。結局なんか目的果たしようか、私は。それで、よく大事ね、要は世の中の感じだっていうことを話した。うん。じゃあ今私、貧乏になっちゃった。ね。生活回すのに一生懸命。うん。でもう、それこそ2ヶ月ぐらい、意地悪されて、ゼロ生活。でもなんとか回ってきた。ね。死ぬかと思った。ね。まあ、できてる。だから、様じゃないけど生きてるだけでまあ儲け。そう生きてればなんとかなるわけよ。だけど、その死のうとした時に、死ななきゃいけないって思った時に、そうそう。その時もうね、なんていうの本当にさ、やっぱり、ね、家があったってさ、家はさ、いかつがあってね、手時もついてなくって、ね、っていうのがあるけどさ、じゃあ家に関するお金は全くかかんない。かかってみて、ね、これから固定させないぐらいってさ、ね、固定したのかね、よく固定したの嫌いされるんですけど、あんなもんね、だって、じゃあ私別に家買わなかったらさ、家賃払わなきゃいけないんだよ。家賃って最低でもさ、手縄鉢とかするのも1万するよ。ね。だけど、固定資産って年間ね、10万、私の見たね、安いやつだったらさ、10万円ちょっとよ。10万しないかもよ。2680万円に対しての、ね、そう、なんていうの、固定資産税がね、15万なかったからね、ともっと以下でしょ。だって、ね、700万ぐらい安い、700万、800万ぐらい安いでしょ。それも安いからさ、これ、そんなもんさ、月1でも1万でもさ、ね、貯めときゃさ、払う金額だよ。だからさ、固定資産がいくからみんな分かってないと思うんだよね。うん。なんでもさ、ね、オークションとかって言うけど、オークションの大変だよ。マンションだからね、買ったって。マンションは絶対管理費かかるからね、一生ね。で、言ってみればさ、ね、分譲買ったところでさ、結局家賃払う制限という価格と一緒だからね。オークションなんかってさ、ね、管理費とかさ、そういうのでさ、積立金とかって300万とかあるんだよ。じゃあ、ごめん、30万とかね。30万。30万。ってだけ買うだけ。買おうと思ったことあるんだよ、実は。あ、買おうかなって。買っちゃおうかなって。オークションまでいかないけど、ある程度、6、7000万ぐらいの買おうかなって一瞬思ったことあるわけ。なんけど、なんていうの、セキュリティがね、マンションはしっかりしてるかってことで、だけどさって、何って管理すごいじゃんと思って、なんで、いい子だっていいやって安いのでと思っちゃって。ね。なんかすごいなんか馬鹿にしてくるけどさ、安い家買ったって。本年今してよくない？私はね、結局、ね、武蔵野山の、ね、武蔵野って帰るとさ、全部が自慢の家よりかさ、便利なところよりか、納得して不便で、っていうのを納得した上で、ね、家を見ていいと思って買って、ね、例えば一応ね、まあ、ね、そういう資格を持ってるからさ、大体もう図面見ればわかるわけよ。どんな感じか。例えば内見するだけでしょ。内見しようかとかすぐ買ったよ、そこで。あれだって結局ね、なんでなんかとかあんないい家が。住めば住むほど迷惑だからね。だから、要はなんていうの、確かに不便。すごく不便。ね。駅までは、ね、歩いて行くんだったら結構かかる。20分ぐらいかかるんじゃん。もっとかかるかもしれない。私の話だったら。タクシーでは、ね、行けば楽だけどさ、ね、なんか自転車を止めとかあるらしくって、そうやって自転車も行ったらさ、10分くらいかもしれないけど、どの道不便なわけよ。ね。だけど別に、だってじゃあ、ね、普段家に行って、そうそうね、なんで駅まで行く必要があるとかってないわけでしょ。じゃあ週1くらいさ、ね、駅までできんの、ね、じゃあ稲毛のとこで買ってさ、1週間まで、1週間目ぐらいタクシー使っていたってさ、往復かかるの、じゃあ月、なんていうの、1週間さ、往復いっぺんさ、ね、5000、ね、往復5000円かけて行ってさ、ね、1万円分かかって言って1万5000円でしょ。1万5000円よ、ね、読んで、ね、6万円だよ。言ってみればさ、ちょっと、まあ、多めの演劇ケースのこの、ね、ぐらいで済んじゃうわけよ、タクシー代ですけどね。それで週1回それやってやっとけばさ、ね、じゃあとコンビニもあるからさ、じゃあめんどくさいけどコンビニ取るからね、めんどくさいけどコンビニに我慢していけばっていうのがさ、人生行くっていうのがあってさ、ちょうど週1くらいやっとけばいいわけですよ。買い物もね、じゃあ行くんだって、じゃあ洋服とかもね、まあ、一応駅まで、ね、都内までなくてもね、とか、じゃあ最悪さ、通販あるから今だから便利なのかね、不便だってことがそれほど不便じゃないっていうのもあるんだよね。ね、だからそれ、なんかの時に、
行動起こすときに、だから、やっぱりすごく便利だね。何でも間に合うさ。ね。ね、武蔵富士山に住んでたからさ、そうするとやっぱり住んでて便利さを感じる。ね、だから便利だなって、やっぱりいいなと思うけど、だから別に週1ぐらいにね、行動すれば、ね、鍵する問題だしね。うん。そうそう、だから別に、だからってね、都内までね、遠いかって言ったらね、1時間もかかんないんだからさ、ね。休校でそこ休校で行けばさ、40分で全部行けてさ、ね、新宿渋谷、ね、じゃあ渋谷だって1分で撮って行けるで撮ったりするしさ、そこで不便じゃないわけよ。だってね、家帰ってね、だいたい30分ぐらいはさ、ね、通勤券だって買うでしょ。それが別に1時間もないわけじゃん。40分ぐらいよ、休校とか、それから超えとこうとかされたらさ、それこそ30分できちゃうんだよ。そんなに田舎だけで不便じゃないよ。むしろ30分離れて、ね、広いに住めてさ、ね、ゆったり住めて、ね、行くことでの良くないかと思うけど、ね。じゃあ皆さん駅から近いんだから、ね、駅まで5分で行けてさ、東証は13分かかったけど、突き抜けられるよっていう話でさ、で、西部の人がさ、西部の7県の人が失敗したから、ね、そこの年いるからさ、そこが開けるよって言って、半年ぐらいで開けるって、実際開けて、それ聞いたからかってさ、当初は13分間ぐらいかけた。それでもちょっと15分じゃん。それがなかったら15分だと思ったから買ったんだよ。じゃあ実際じゃあ、2に開けてさ、今なんか5分でしょ。5分かかんないかもしれんよ。まあ、便利じゃん、すごく。っていうのはあったけど、じゃあそこで離婚してね、じゃあ自分の絵が欲しいって変えるからって、本当に当初は賃貸でいいと思ったけど、賃貸変えないってとこはね、仕事だしって。要は、1億持ってあって、その1億っていうのは見せがなったら困るからね。要は、もうそれこそだけどね、定期の収入がしっかり、定時みたいに不定期じゃなくって、じゃあ月に20万同じ20万稼ぐんでもね、なんていうの、やっぱり定期的にちゃんとね、保証されてる人がいいんだって。ね、定期保証がない人で、自分が保証だけでしょってね。うん。で、公の保証がないわけだからっていうことで。じゃあね、お金また買っちゃいそうで買ったわけよ。ね。で、買ったの1980万円だよ。ね。安い。かといって全然いいよ。うん。だって、部屋の武蔵富士山って、いや、確かに、まあ6畳以上あったけど、一部屋ね。リビングにね、なんかね、ADK とかさ、DK がこんなやつじゃん。そう。で、本当家具もあんまりちゃんとしたわけなかったりさ、安い家具置いてるんだけど、安い家具しょうがないっていう事情があるよね。あれだけで、なんていう、10畳、12畳ぐらい、12畳 ?10 畳、12畳ぐらいでしょ。そうすると、そんなにさ、ね、でもなんか、ね、じゃあ、ため基地が、今でもないねってさ、ね、私はため基地が良かったけど、でも、そこは妥協して買ってるわけよ。家っていうのはどっかで妥協しないと買えないからね。なんでもほら、大満足で行く家をね、建てられる人じゃそんなに嫌だからさ、どっかでさ、ね、この部分だけっていうとこを見つけてさ、ね、大体の満足で買うっていうのがね、家だからさ。じゃあ新しいはさ、それこそ100%、で、変なのし、そういう全てをね、妥協した部分はさ、ね、なんか駅から遠いとかさ、ね、あとは駐車場ね、みたいななんかどうもさ、って、ね、軽乗車も走らないの駐車場ね、隣にね、5000円貸してそれ買えばいいってさ、ね、なんでみんなが思うようにあんな家ね、安くってって。ね、お風呂なんかさ、ね、ラブホテルみたいなシャワーがついてるわけじゃん。みんなさ、うち来るとさ、見てさ、入りたいって言うもんね。わーって入って帰りたいって言って、言うぐらいさ、素敵なシャワーがついて、それが、うちのね、不動産会社の特徴らしいけどさ、必ずシャワーがついてるらしいけどね。で、もう、リビングとかさ、もうね、当初はこれだけなのに、こういうの全然言われてもてさ、どんどんさ、じゃあねって、67インチをね、手向けんじゃんってさ、ね、せいぜい41がね、ギリギリだったさ、ね、もともとリビングからさ、67インチも全然言われてもっと起きたって平気だよっていうのを買ってさ、だけど、したら家具入れすぎちゃって、ね、調子こいてさ、ちょっとテレビ置くスペースがなっちゃったって。じゃあね、自分の部屋に置けるわけじゃん、67インチがね。67インチが置けてさ、寝室なんで自分の部屋。ね。じゃあね、ちょっと変形はしてるけど、ね。だけど別に何も問題ないね。別にやっぱりね、広いさ、ね。それこそね、ウォーキング、なんていうの、ウォーキングなんて、ウォーキングなんだっけ。まあね、ランドロープのやつがついてるさ、歩きね。そこで、それこそそこにさ、月置いてさ、書斎にもできちゃうそうな、広さもさ、上がったりさ。ね、なんかトップライトがついたりとかさ、なんか、とか照明ね、高いんじゃね、つけたとって、変なシールライトみたいな受けなかったりいうのあったりとかさ。じゃあ妥協点ね、っていうのはたった二つだよ。ね。だけど、一つは解決。隣の人が借りる5000円でって。たった5000円ねって。じゃあ家のお金はかかんない。たった5000円まず入るだけ。じゃあ固定資産入れたって1万5000円ぐらいね、しかかかんない維持費ね。うん。で、別に、じゃあ、ね、家を維持するために、じゃあやった方がいいけどさ、手入れとか。だけど、じゃあ、庭がなくなった。庭の手入れがなくなった。その分ね、じゃあ、月5万ぐらい買ってさ、そういう手入れ代がさ、なくなった。60万置くわけよ。ね。安く買えて、ね。6時まで手入れしかなくて、庭がないっていいなと思ったよ。うん。庭がない方がいいって思った。
ね、いや、なんかね、求めてもいいんじゃないと思った。そうだよ、だからいろいろ海外市場いいけど、私は嫌いだ、翼からね、自分たちは無理と思って。かといって、じゃあさ、駐車場のね、スペースにね、ね、ところにさ、じゃあね、犬小屋置いてね、外返ししたりとかさ、ね、そういうことじゃ、なんていうの、ベランダになんか置いて、まあ、キャンプセットみたいなの置いてさ、自分できるわけでしょ。うん。ね、じゃあもう一部屋ある。ね。それは一番狭いだけど、だけど別に、なんていうの、配信部屋として使えるってさ、ね、4DK、4LDK から、なんか微妙なさ、4DK、LDK、4DK でいうようなところからさ、ね、一部屋6畳程度のところから、ね、広いのも1万8畳ってね、リビングが12畳ぐらいっていうさ、ところだ。もういや、めちゃくちゃ、なんていうの、で、まあ、伝統しちゃったのから、じゃあ満足で。ね。そこはさ、なんか豚をやって言ってるけどさ、ゴミ屋敷って言って、じゃあゴミ屋敷したって別にいいじゃん、住んでるし一人だからね。他人迷惑ってないよ。うん。ゴミ屋敷何言われると思うよ。ね、ゴミ屋敷行ったって、ね、じゃあ家の中ゴミ屋敷だったら、ね、外だけ検証さ、他人迷惑ないよ。家の中ゴミ屋敷だって、誰がそう気にするの？配信できたなと思って、じゃあ、ね、汚いのがさ、触るだけでさ、汚いなと思われるだけでさ、ね、そういうとこ、じゃあその汚い部屋になった人いるのいないじゃん。うん。いるのは私だよ。本人が別に来たくてもいいと思ったらそれでいいじゃんか。ね。ね。じゃあやるときはそう、人が来ればそうするんだからさ。いいじゃん、一人でいるときは人が来たくたって。自分が硬いだよ。ね、文句するじゃないよ。何をいちいちなんかいちいち聞いてんの？気持ち悪いね。うん。いいじゃん、ゴミ屋敷だって。じゃあってんだけど、もしもね、本当のゴミ屋敷だったらね、ね、ゴミ屋敷だって、ね、行政だって何もできないんだよ。もう最悪さ、もう本当最後に行政指導で入ってさ、ね、行政執行じゃなくてさ、それまではさ、ね、じゃあなんかゴミからね、すごい臭いって言う人って何もできないのかね、やとかね。で、いい子たちはね、歯科法のね、適用ないんだよ。なんか解除してね、生理的な問題あってね、問題あったって、じゃあそこで法律的そうだからってしてわけなんだからね。そこはやらないだろうけど、普通はね。ね、普通は友達とかするんだろうけど、まあ、それは保険に満かないしさ。ね。絶対火葬保険入んだからさ、自保険はね、ないけどさ。ね。そこで火葬費はなんかないってあるわけでさ。だからなんだろうね。やったらなんかマウント取ってくるけどさ。ね。家に形状ですって。家に形ってて。私思っちゃうもん。だって5000万以下だよって。で家に形状5000万以下なんですけど思っちゃうもん。で、それで都内に行ってほしい。じゃあ5000万以下でさ、どんな家が買えるのって、そんな素晴らしいって長くはないじゃんって。知識あると思っちゃうからね。産が出てって、ね。そこで横浜に行ってる人がさ、そういうの行ってほしいっていうさ、ところにねって、都内だよっていうところにね、じゃあ産が出て、へえって思っちゃうからね。もしね、平井だって言ったらね、それ、うち平井なんだけどねって、ね、うち勉強だけど平井だって言ってたら、むしろ私は、すごいなって思うからね。でそういうなんていうの、知識がある人に言ってね、知識がない人が、この方がすごいだって言ってくること、じゃあ具体的に家に見て、じゃあいくらのって言ったら言えないわけでしょ。それは持ってないから東京出してみて、ね、出せないわけだからさ、レシピ、ね、こっちは300品出せるよ。ね。なんでそれ、じゃあ別に、私実践もしてるからね、はっきり言って。いくらフラッチの企画でさ、ね、1ヶ月でさ、ね、10品使いますって、ね、日帰り10品作りますってやってさ、じゃあ10品って1ヶ月やりきってんのからさ、それと10品どころじゃないよ。暇だったからさ、10品以上作っちゃってさ、そう15品とか作ってるからさ、じゃあいくらだよ。それだけ単純に30品でさ、10品30品だとしたら300品も作ってないよ。ね。全く違うで毎日10品作ってよ。じゃあ実践でしょ。レシピね、あげてもないもんね。書くもないもんね。実際作っちゃってないし。実績ある。パッチを見てる人は知ってる。やったこと。1ヶ月30品で作るのやってった。それも無駄出さずにね。冷蔵ね。ね、保存食苦してさ。ね。じゃあ最後はさ、最後の1週間はさ、すべてね、出し切りますって冷蔵庫経営するんだからね。そうやるわけよ。ね、無駄出さないって、そういう、無駄なやつに10品抜いてやるわけだからね、毎日10品抜いて。だからなんていうの、マウントったところで、じゃああんたたちはさ、じゃあ分かって300品かかるとしたらさ、ね、レシピかかるとしたら、ね、でも5品ぐらいかかったところでさ、ね、なんかバカにしてさ、ね、来てさ、じゃあやばいって自分たちも30品、じゃあ出されて、じゃあ休憩して5品かけてやるにさ、1品かないじゃんさ、ね、さ、焼きのにレシピかけたらすごいんですかってさ、すごくないっていうか、ね、レシピかけたらタイマーとかに作れるのからね。なんだろうね、そのマウントって思っちゃうからね。別にね、偉いんですかって書きゃいいじゃんよ。ね、偉くないから書きゃいいじゃんよ。なんなんって思うよ。レシピがね、別に偉くないよ。普通のことだから。何じゃあ竹本やばいいんですか？偉くないよ、草しかことから。あなたじゃマウントって気持ち悪いんだよね。なんかマウント取ってないんだよね。うん。悪いけど、どうだろうね。結局なんていうのこっちには証拠出してって言うけど自分で証拠出さないでしょ。じゃあね、こういうこと書いてあって言ってさ、ね、どこにあるんで証拠出してって見ればいいじゃんよ。ね、グーで稼げばいいじゃんよ。よくわかんないさな、バカ。